はい、どうも、浦瀬先生。今日はですね、またちょっとカメラの話をね、していきたいと思っております。内容はですね、この XS20 の話ですね。先日ですね、富士フイルム様からファームウェアアップデートの更新がありまして、バージョン1.12から1.13へのね、更新が入りましたね。内容はですね、オートフォーカスに関するファームウェアアップデートになっていまして、ある一定の撮影条件下において AF の合唱精度が向上したでですね、そんなアップデートが入っておりました。ファームウェアアップデートのやり方に関しては別途動画に上げておりますので、そちらを参考にしてみていただければと思います。これはですね、素直に嬉しいアップデートかなと思っているんですけれども、今日はですね、ちょっとその話ではなくって、先日自分がですね、XS10 と XS20 で詳細比較をね、動画出させてもらってまして、その時の動画でね、ちょっと気になる点がありますというね、ご報告をさせてもらっていまして、それが何だったかというと、手ブレ補正のね、機能になっております。ちょっと自分で検証した内容になるので、自分の撮り方が悪かったのかなと半信半疑ではあったんですけれども、やっぱりね、検証していくと明らかに XS10 よりも XS20 の方が、なんかね、手ブレ補正の効きが悪いんですよね。というのがあって、ちょっとそれが気になっておりました。動画公開後ね、やっぱ私もそうです、ちょっと感じます、みたいなね、いうコメントもいただいていて、やっぱ自分だけじゃないんだと思ってですね、これはちょっとやっぱりしっかりと確かめないといけないなということで、富士フイルムさんにですね、これってこんな感じで挙動するんですけど、本当ですかとちょっとですね、質問というか問い合わせをね、してみました。XS10、XS20、同じレンズ使ってこういう設定で検証してみて、なんか挙動がこっちの方が手ブレ補正聞いたんですけど、これって公式的な見解ってどうですかみたいなね、質問をさせてもらったんですよ。担当の部署の方に確認しますという形でご回答いただきまして、気長にですね、待っていたわけでございます。で、そっからですね、約1ヶ月後ぐらいですかね、ようやく返事の方が返ってまいりまして、その内容を見た時にですね、ちょっとマジかよってなっちゃいまして、でね、今日今、緊急でね、動画を撮っております。もうこれも緊急動画ですよ、本当に。でね、その返ってきた内容というのが、もう結論言うんですけど、もう公式としてですね、なので富士フイルムさんからの回答としても、どうやら XS10 よりも XS20 の方が、ちょっと手ブレ補正のね、効きが悪いっていうことが確認取れましたというね、回答だったんですよ。マジかよとちょっと思いましたね。普通だって XS10 から X20 ね、最新機種にアップデートされてるんだから、それぞれのやっぱ機能が向上してると思うじゃないですか。まさかね、退化してると思ってないんで、マジでびっくりしたんですよね。で、ただですね、これに関してはちょっと条件というか、ただしがつくんですよね。はい。その富士フイルムさんからの回答内容のざっくり要約するとですね、IBIS、ボディ内手ブレ補正と OIS、レンズ内手ブレ補正と、あとDIS、電子手ブレ補正。ここの設定における手ブレ補正に関しては XS10 の方が補正は効いているっていうような状態が確認取れましたと。ただし、いわゆるブーストモードってあるじゃないですか。電子手ブレ補正のさらにより強力なブレブーストモードっていうのがね、あるんですよ。ブレ防止ブーストモード。これの機能をオンにしているときは、実は XS10 よりも XS20 の方が補正が効いているということみたいでして、ある一定条件下においては XS20 の方が手ブレ補正が効きますということは間違いじゃないという回答でございました。自分としてはね、そうなんですねっていう形になったんですけど、でもですよ。これまでこのブレブーストモードってあんまりですね、使用してこなかったんですよ。というのも、このブレ防止モードブーストっていうのが、どういうものなのかっていうところをご説明すると、これをね、オンにすると、構図を固定して撮影する場合にはね、手ブレ補正がかなり効くというものになっておりまして、例えば自撮りとかでね、こういう感じで固定して自分をね、
移し続けるだったりとか、一つの被写体をね、もう変えずにこうやってね、固定で撮る時の手ブレ補正っていうのはすごく効くと。ただし、これ弱点もあって、やはり構図を変えながら、例えばね、こういう、この縦の動き、横の動き、チルトとね、パンの動きに関して、これに関してはですね、このモードはあんまり適していなくって、ブーストがですね、発揮するときと発揮しないときがね、あるんですよね。そういうこともあって、ちょっとですね、ずっとやっぱりつけっぱなしにすることもできないし、要所要所でね、ちょっと変えていかなきゃいけないっていうところが若干あるのかなというところでございます。個人的には、あんまりこのブーストモードね、使ってこなかったんで、単純にね、ボディ内手ブレ補正とレンズ内手ブレ補正だけでね、完結するのが、個人的には好きでして、電子手ブレ補正もクロップ入っちゃうんで、そんなにね、使ってこなかったんですよ。で、その中でですよ、やっぱ自分が一番よく使うモードにおいては、XS10 の方がね、いわゆる旧モデルの方が、手ブレ補正が効くということがですね、もう公式から回答が来ちゃいましたので、ちょっとここはね、残念だなと思う部分でございます。なんだろうな、プロセッサーが変わったことによって、アルゴリズムが変わってるからとかいや、だってセンサー変わってないし、構造がだって7段に上がってますからね。本当は効いてるはずなんですけどね。ちょっとスペック表からじゃわからないですね。まさかの落とし穴というか、そういった違いがございました。でね、この気になるのが今後についてですよ。これがね、ファームウェアアップデートでどうにかなる問題なのかどうかっていうのもちょっとわかんないんですけど、もうこれね、一応じゃあこれ今後ファームウェアアップデートで治る可能性ってあるんですかっていう質問も一応させてもらってるんですよ。ただね、これに関しては、ちょっとお約束はできないというか、そういったような内容で回答がありまして、そりゃそうだよね。この一消費者に対して、その開発陣の今後のね、開発内容とかはね、多分回答できるわけないから、それはね、しょうがない話だと思っていて、ただ、やっぱり一つ言われたのが、お客様からの多くの意見をね、取り入れて、今後も商品の、いわゆるアップデートというか、ファームウェアのアップデートっていうところはしっかりとかけていきたいですというような回答をいただいておりまして、そこをね、やっぱ気長に待つしかないのかなという風な状況でございます。なのでね、先日のね、検証の中で気になった項目の答え合わせみたいな形でね、動画をね、撮っているんですけれども、ちょっとぜひですね、皆様にですね、XS20 ユーザーの皆様に、この手ブレ補正に関してね、思っていること、自分は全然余裕ですよ、全然問題ないですよっていう意見もね、絶対中にはあると思いますし、それとも前回みたいにね、自分はやっぱりちょっと気になってたんですとかね、ここをなんとか早く変えてほしいですとかっていう話があればですね、ぜひともコメント欄でですね、皆様の感想みたいなものもね、教えていただければ嬉しいかなと思っております。でね、そういったコメントが、少しでも富士フイルムの担当の方にですね、目についていただければ、優先順位を上げてね、ファームウェアアップデートを開発してくれるかもしれないので、ぜひともですね、ご協力いただければなと思っております。もう個人的には本当に早く対応してほしい。対応できるのかどうかもわかんないけど、できるならば対応してほしい項目なので、ちょっとぜひね、皆様のお力もお借りできればなと思ってのお願いでございました。はい、ということでね、今回はこの富士フイルム XS20 の気になっていた手ブレ補正についてのね、お話でございました。問い合わせた内容は、もっとね、富士フイルムさんから丁寧にすごくご回答いただいていて、ただ、全部を全部ね、公開するわけにはいかないので、要点絞って、かなりね、かいつまんでご説明をさせていただいたんで、ちゃんと説明できてるかっていうのがちょっと怪しいんですけれども、ただ、言ってしまうと、ちょっとね、ある特定条件下においては、こっちの方が優秀だけれども、ブーストモードを使わないときは XS10 の方がね、手ブレ補正は良かったというのが、まずは一つの結論という形になるみたいです。今回の動画ですね、こんな感じで皆様に情報共有だったんですけれども、いかがでしたでしょうか。ちょっとでもね、参考になったよという方いらっしゃれば、ぜひチャンネル登録、高評価もよろしくお願いいたします。このチャンネルですね、こんな感じで撮影機材のお話でしたりとか、あと、ガジェット系のレビューをね、させていただいているチャンネルでございます。引き続き動画投稿頑張っていきますので、ぜひともチャンネル登録していただけると嬉しいです。
ということで、また次回の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。